参政党佐藤健太郎48歳職業司法書士。今から参政党佐藤健太郎街頭の演説を始めたいと思います。よろしくお願いします。政治に参加すると書いて参政党です。参政党愛知2区国政改革委員佐藤健太郎48歳職業司法書士。結婚して10年目の今年の4月に諦めかけていた待望の第一子を授かりました。毎日息子に参政党佐藤、お父さんはお前のこと大好きだぞ、生まれてきてくれてありがとうって声をかけています。参政党佐藤、もう一声、毎日息子に声をかけています。今の日本を見ているとこの声をかけ続けられるのか不安なんです。その声っていうのは、お前は日本に生まれて幸せだぞなんです。参政党佐藤健太郎、この言葉をこれからも自信を持って毎日息子にかけ続けたいんです。息子の世代にいい日本を残してあげたい、この一心で参政党佐藤この場に立っています。参政党佐藤健太郎が政治に関心を持った原点は、中学校2年生の時の歴史の授業です。先生から、日本は悪い国だ、アジアを侵略してひどいことをした、日本が素晴らしい国だと教わりました。中学校2年生ながら、なんでこの先生は日本人なのに日本のことを悪く言うんだろう、なんで味方をするんだろう、なんとも言えない嫌な気持ちになりました。自分なりに何冊か本を読んで、本当はどうだったんだろうと調べてみましたが、よく分からず、お恥ずかしながら30歳過ぎまで日本は悪いことをした国なのかもしれない、そんな風に生きてきてしまいました。私が受けた、参政党佐藤が受けた学校の授業は確かに極端だったのかもしれません。でも池下をご通行中のあなたは、小学校中学校の時の歴史の授業を受けて、日本に対してどんな印象を持ったでしょうか。イギリス、フランス、イタリア、ドイツの方が日本よりかっこいい、ヨーロッパ、アメリカの方が日本よりも文化や文明が進んでいた、こんな風に感じた方いらっしゃらないですか。中にはいい国作ろう鎌倉幕府、源頼朝、泣くよう鶯平安京、こんな年号や人物や出来事ばかりの授業がうんざりして、日本のことをよく知らないで育ってきた、こんな方だっているんじゃないんでしょうか。少なくとも学校の授業を受けて愛国心が芽生えた、こんな方はほとんどいないんじゃないんでしょうか。この愛国心を持ってこなかった子供たちが大人になって、この大人たちの中から愛国心を持たない政治家たちが生まれてきているんです。この愛国心を持たない政治家たちが日本のために、国民のために、こんな気持ちを持って働くわけがないんじゃないんでしょうか。だからもう30年間も日本人の給料が全然上がらないんです。最近物価が高くないですか。卵が高い、そう感じませんか。ちょっと前まで生卵10個入り150円ぐらいで買えたじゃないですか。
今もう300円近いです。スーパーに行ってレジに並んでお会計の時に自分が想像していた金額よりも高い、こんなこと最近多くないですか？池下を通行中のあなた、車に乗り始めた頃ガソリン代おいくらでしたか？佐藤健太郎が社会人になった25年前、まだレギュラーガソリン90円台でした。それが今では150円超えています。ガソリンスタンドに行ってガソリンを満タンにした時に金額の高さにびっくりしたということ、最近多くないですか？参政党佐藤、最近よく感じます。毎月毎月ポストに入ってくる電気代の請求書を見て、その金額を見て本気で節電しないとまずいな、そんな風に考える時が増えてきてないでしょうか？スーパーに行けば食用品は値上がり、1リットル入っていた牛乳がいつの間にやら900ミリリットルになり、薬局に行けばトイレットペーパーもティッシュも洗剤もシャンプーも紙おむつも値上がり、電気代も値上がり、私たちが毎日使えるお金がどんどん減って、最近我慢することが増えてないですか？お子さんの教育費、お子さんの習い事を減らしてみたり、おしゃれや化粧品を我慢したり、毎日晩酌で飲んでいたビールを発泡酒に変えようと考えてみたり、友達と飲みに行く会社の同僚と飲みに行く機会を減らしてみたり、いろんなことを我慢することが多くないですか？老後の生活のための貯蓄、将来の子供の教育費のための貯金を減らす、思ったように貯金がたまらない、こんなこと増えてきてませんか？私たちの生活が苦しくなっているこの状況で、なんで政治家は増税なんですか？なんで政治家は個人にお金を出すんでしょう？なんで増税メガネなんていうあだ名がつくようなことばかりするんでしょう？なんで政治家は私たちがやってほしいことをやらず、やってほしくないことばかり次から次へとやってくるんでしょう？参政党は思います。政治家が日本のことを好きではない、政治家が日本を大切に思わない、政治家が日本を大事にする気がない、だからです。なんでこんな政治家が出てくるのか。政治家が日本を好きになるような教育を受けてきていないからです。だから参政党は教育を変えたい、参政党は教育を何とかしたいんです。教育を変えて子どもたちが日本を好きになる、日本を大切に思う、日本を大事にしようと考える、こういうふうになれば、やがてこの子どもたちの中から好きな日本を良くしよう、そのために頑張ろう、こんな風に考える政治家も官僚も出てくるんです。同じように考える会社員も公務員も経営者も自営業者も主婦の方も農家の方も出てくるんです。こういった方が一致団結して一丸となって好きな日本を良くしようって頑張れば、必ず日本は良くなります。参政党、政治に参加すると書いて参政党は、本気で心底そう信じています。だから参政党は教育を変えたい、教育を何とかしたいんです。政治に参加すると書いて参政党です。今年の4月に第1子を授かり、最近息子の育て方について考えますと、自分の子供の頃から20代までの頃をよく思い出すんです。佐藤は自分に自信のない、自己肯定感の低い、心が不健康な人間でした。参政党佐藤、
学力、容姿、性格などを他人と比較して劣等感を覚えたり、やればできるって逃げ道を作って、勉強も仕事もいつもどこかで手を抜いていました。そんな自分が本当に嫌になって、28歳の時に一回ぐらい何かを一生懸命やらないと、このままじゃ人間がダメになる、そんな風に考えて、受験生の中で 0.4% しかいない司法書士試験1年で合格を参政党佐藤を目指すことにしました。1年後試験には落ちました。本当に悔しかったです。次の年試験の1週間前になって、参政党佐藤を身近で一番応援してくれていた母親が胃がんの手術を受けました。3ヶ月後55歳で亡くなりました。生きたくても生きられなかった母親の分まで体も心も健康にして、それからは人生真剣にやっていこうってその時決めたんです。それから5年間参政党佐藤健太郎、自分にとっては少なくないお金をかけて心の健康について学んできました。すると参政党佐藤、その中で日本人には自分に自信がない、自己肯定感が低い人がすごく多いっていうことを知ったんです。政治に参加すると書いて参政党、参政党佐藤健太郎、このことを仕事を通じて感じることがあります。参政党佐藤健太郎、これまで司法書士として1万件以上の仕事をしてきました。日本経済新聞に取り上げられたり、日経マネーという経済情報誌の記事の監修などをしてきました。参政党佐藤健太郎が司法書士としてやってきました仕事の中の一つに、自己破産の手続きっていうのがあるんです。実は自己破産っていうのは多くの場合普通の個人の方がしています。高い金利で借金をして返しきれなくなってするんです。政治に参加すると書いて参政党、参政党佐藤、ある時気がつきました。自己破産の原因は表面的には借金です。でも根っこの原因は違ったんです。というのも、全員とは言いませんが、自己破産する方の多くは自分に自信がないんです。言い換えると自己肯定感が低いんです。だから自分の懐の具合を超えてブランド品で着飾る、エステに行って綺麗になろうとする、人にご馳走する、こういうことにお金をつぎ込んでしまうんです。政治に参加すると書いて参政党、参政党佐藤が司法書士になった頃、日本では1年で15万人の方が自己破産していました。千種区の人口とほぼ同じ数の方が毎年毎年毎年自己破産していたんです。これだけ日本には自分に自信のない、自己肯定感の低い人が多いってことなんです。池下をご通行中のあなた、自己破産なんて自分には関係がない、そう思われるかもしれません。でもこの問題は何も自己に限ったことではないんです。今日本では10歳から14歳までの子供が落とす原因第1位、去年も一昨年もなんです。自分には生きていく価値がない、こんな風に10歳ちょっとの子供が考えてしまう、子供の自己肯定感の低さが原因の一つだと思います。だってそうです。自分に自信のない、自己肯定感の低い子供が自分の心を満たすために自分より弱い子供を見つけてきているんです。池下をご通行中のあなた、あなたのお子さん、お孫さんがもし
としてしまったら、目に遭ってしまったら、目に遭ってしまったら、悲しくないでしょうか。胸が張り裂けるような辛い気持ちにならないでしょうか。この問題は結局、子供の自信を失わせる、子供の自己肯定感を奪う、今の日本の教育が原因だと思います。政治に参加すると書いて参政党、参政党はそう思います。池下をご通行中のあなた、あなたのお子さん、お孫さんが、どんな風に育ってほしいでしょうか。少しでも高い学歴をつけて、大きな会社に入って、豊かな生活を過ごしてほしい。好きな人を見つけたら、結婚をして、家庭を築けるぐらいの経済力をつけてほしい。自分の好きなことを見つけて、それに一生懸命取り組める、そんな子に育ってほしい。きちんとした道徳感や倫理観を身につけた、自分の意見をきっちり持って、周りとの調和を考えながらも、自分の意見をきちんと言える。いろんなお考えがあると思います。そして、どんなことがあっても幸せに生きてほしい。何があっても自分に自信を持って生きていける。そんな強い心を持ったたくましい子供に育ってほしい。そんな風に願ったことはないでしょうか。日本には素晴らしいところがたくさんあるんです。例えば今世界中にある190以上の国の中で一番歴史の古い国はどこでしょうか。日本です。日本の小指で2683年続いてきました。これはほんの一例です。私たちの地元千種区には、名古屋には、愛知には、日本には誇らしい歴史、素晴らしいところ、星の数ほど詰まっているんです。これらをきちんと子どもたちに教えていって、愛国心を育むような、日本のことを好きになるような、好きな日本に生まれた日本人である自分のことも好きになるような、自分に自信を持って生きていけるような、そんな教育に変えてきませんか。今生まれて8ヶ月の自分の息子が、お父さん、日本っていい国だね、僕は日本に生まれてきて幸せだよ、いつかこんな言葉を本心から口にするのを聞いてみたいんです。政治に参加すると書いて参政党、参政党はこういう教育を実現できる政党です。参政党はどこの経済団体からも全くお金を受け取らず、参政党はどこの宗教団体からも1円もお金をもらわず、参政党は純粋に子供たちのこと、日本のこと、私たちのこと、将来のことだけを考えて活動できる政党です。参政党は最近全国各地でパンデミック条約というものに反対しています。池下駅をご通行中のあなた、動物実験しかしていない薬を飲まなければいけない、こんな風に強制されたら嫌じゃないでしょうか。こんな風になってしまう、そんな危険がある、そういう条約が今国連 WHO で進められているんです。実は参政党佐藤健太郎、私の父親、もう3年間もほとんど意識がなくて入院しています。でも手をつなげば握り返してくるんです。わずかですけど意識はあるんです。もうこの騒ぎで2年間ほど
会うことができませんでした。でもようやく最近になって父親と10分だけ会うことができるようになりました。でも体には触らせてもらえません。小学生以下の子供は病院に入らせてもらえません。私の父親三政党佐藤にとっては初めての男の子の孫、一度も会わせられません。今私たちが知らないところで進められている国連 WHO が進めているパンデミック条約、こんなものができてしまうと、もう二度と私は父親に会うことができません。もしかすると息子、親にとっては孫、一生会わせられないかもしれません。そんなの嫌なんです。だから参政党、政治に参加すると書いて参政党、全力で今全国各地でパンデミック条約反対しているんです。政治に参加すると書いて参政党、去年国会議員を出し、それから1年間全国各地で140人以上の議員を出してきました。でもまだまだ参政党力が足りずに、パンデミック条約のようなものがどんどん進んでしまうんです。政治に参加すると書いて参政党、もっともっと力をつけて子供たちの世代にいい日本を残してあげたいんです。ぜひあなたの力、参政党に貸してくださると嬉しいです。